10月22日久喜市の大型商業施設モラージュ勝部駐車場を会場に、市内5つの高校のバスケットボール部による対抗戦、森永製菓プレゼンツ第1回 3x3 久喜ハイスクールチャンピオンシップスが開催されました。3x3 とは3人制で試合を行うバスケットボールの新種目。東京2020オリンピックでは正式種目に認定され、スケートボードとともに街中ストリートで生まれたアーバンスポーツとして注目を集めています。今回初開催となった久喜ハイスクールチャンピオンシップス、中でも久喜高校バスケットボール部の女子は日本選手権大会でも優勝するなど強豪校として知られ、それを受けて市内の高校間でも積極的に交流戦が行われるほど 3x3 の文化的定着が図られています。午前中に行われた女子の部では、決勝戦が同じ久喜高校のチーム同士の対決となりましたが、21対6という大差で久喜ジムラッツが第1回大会の勝者となりました。その後行われた男子の部では、女子の部同様同じ高校同士久喜北陽高校のチーム対決となり、ラスト1分まで接戦となりましたが、最終的に拮抗を破って優勝したのは北陽サンズ1となりました。今回のイベントでは対抗戦以外にもプロ選手を招いてのバスケクリニックや、併設会場で行われたシュートチャレンジ大会も行われ、優勝者に豪華景品が授与されるなど、今後久喜市内での 3x3 の盛り上げを期待される催しとなっていました。緊張します。シュートを入れた時とかディフェンスでカットした時とかが楽しいです。こうやって久喜市でいろんな方からのサポートありつつ、いろんなチームでこうやって大きくできるのがすごい貴重な体験ができて楽しかったです。こう頭使って点取るっていうのが、その5対5ではないんですけど3対3でもすごい活かされてて面白いスポーツです。第1回久喜チャンピオンシップ優勝したぞ、イエーイ。まあオリンピック種目にもなっているので、そういうスポーツがもっと広がればいいなと思ってます。自分たちは東日本大会がこの後控えているので、そこでまず1勝でもできるように頑張っていきたいと思います。優勝したぜ、イエーイ。さて、イベントが開催された久喜市ですが、関東最古と言われる鷲宮神社があり、源頼朝や徳川家康など名だたる武将が参拝をしたと伝えられています。久喜市を訪れた際にはぜひ訪問してみてください。続いては千葉県のドローカルニュースです。漫画家江口久志さんの作品展の話題や、3年ぶりの開催となった市民祭りの話題をお届けします。